最近知って嬉しかった話をシェアさせてください。子供と畑をやってるおじいちゃん、おじちゃんと私と何人かで焚き火を眺めてました。じゃあ子供がね、火を触ろうとする。で、火遊びはって私言おうと思ったんやけど、変な洗脳みたいに入るの嫌やなと思ってやめてたら、おじさんが火遊びしたらな、おねしょすんねんでって言ってました。その子が、僕今日ねしょしたって。じゃあおっちゃんが、そうか。なんでおねしょするかわかるか。おねしょでな、火消してんねん。でな、布団にな、地図作ってんねんでって言わはったんです。地図帳持ってきて、何県とか大阪とか北海道とか探したらええねんって言ってくれはって、なんかね、子供の頃にたくさん地図を作った人はその場所を幸せにすることができる人なんじゃないかなって。回数が多いほどエリアも広いんだろうなって、今日になって思いました。以上です。